どうも、あつしです。今回は釣り手を上げない内股について解説をします。それでは早速始めます。では釣り手を上げない内股をまずやってみたいと思います。こんな感じの投げ方。釣り手を上げないということで、一般的な内股っていうのはこの釣り手を釣り上げながら相手を引き上げて、でそこで足を上げて投げるっていうのが一般的な内股なので、この釣り手の使い方っていうのが肘を曲げてこういう感じで相手を釣り上げると。釣り手だけだとこんな感じで相手を釣り上げて相手の重心を上げて、で重心の下に自分が入り込むというこの釣り手の使い方、引き上げるような釣り手の使い方をするというのが一般的な内股の入り方なんですけど、今回やる内股っていうのはこの釣り手を肘を上げる。これも肘を上げてしまうと相手を釣り上げることができないので、基本的な内股をやる時っていうのは肘を上げずに釣り上げろっていうふうに言われるんですけど、こういう感じで自分の肘を上げると。でそれで相手を前方向に崩して入るっていうのは入り方。釣り手の使い方、相手の肘を上げながら引きつけて、で相手を下に押し下げるような釣り手の使い方をするっていうのがこの内股の特徴。自分の肘を上げる、相手を自分に近づけながらさらに相手を斜め下に押し付けると。こんな感じで相手を崩すと。でそこで相手が前に行ったのを足を上げて相手を回転させると。一般的な内股っていうのはここで腰で持ち上げて投げるっていうのが一般的な内股の投げ方ですけども、相手を下に押し下げながら足を上げると。持ち上げて回転させるっていうよりも、相手を上半身は下に下げて足を上げることによってここで回転させて投げるっていうような投げ方と。引きつけながら脇を上げさせる。でそこで相手の頭を下げさせる。引きつけながら相手の脇を上げて、さらに相手を下に押し付けるような手の使い方をすると。投げる時には足を上げながら押し付けると。こういう感じで投げると。投げる時にはここから足を上げながら釣り手を下に押し下げるような感じで投げるというような釣り手の使い方。釣り上げる場合の時に、肘をよく上げるなっていうふうに言われるんですけど、これは単に肘を上げればいいっていうもんじゃなくて、肘を上げることによって相手を近づけて、この拳は下に押し付けないといけないので、釣り上げることができないから肘だけ上げて投げるような子がいるんですけど、これは釣り上げてもないし押し付けてもないので、これでは投げることができない。ただ単に肘を上げればいいっていうようなわけじゃなくて、肘を上げるにしても相手に力を加えてないと投げることができない。これは釣り上げるのも相手を釣り上げるためにしっかりとここに力を相手に伝えてる。上に釣り上げるっていうのはやっぱり結構力が必要だったりとかするので、中には釣り上げる、ここに力が入らないので腕だけ頑張って上げようとするとこの脇が上がっちゃう。ただ脇が上がってても相手に下に押し付けるような力を加えてないと投げることができない。肘を下げて上げるなら釣り上げるようにしないと投げることができないですし、脇が上がってしまった場合もここから相手を崩すっていうか動かすようにこの手の使い方、釣り手の使い方をしないと投げることができない。ただこの肘を上げることだけ真似しても釣り上げてもないし相手を押し付けてもないので投げることができないので、そのあたりは気をつけてやっていただけるといいかなと思います。で今回はこの釣り手の使い方が一般的な内股と違う押し付けて投げるような入り方でしたけど、どっちにしろ相手を動かさないと投げることができないので、釣り上げる時に脇が上がっちゃう方っていうのも中にはいるかと思うので、そういう方は
釣り上げるんじゃなくて、ちょっと押し付けるような力の使い方でやっていただけると内股かかるようになるかもしれませんので、この釣り手の使い方、釣り上げた方が自分が力が入るのか、釣り上げることができない方は押し付けるような感じの力の入れ方っていうのを練習していただけると内股投げれるようになるかと思います。こんな釣り手の使い方もありますので、ぜひ練習して投げれるようになってみてください。今回は釣り手を上げない内股の投げ方について解説をしました。今回の動画が参考になったという方はチャンネル登録、高評価、コメントなどしていただけると嬉しいです。よろしくお願いします。それでは次の動画で会いましょう。ありがとうございました。はい、押し下げるような、ちゃんと相手を釣り上げるようにしない、釣り上げるようにしないと脇が上がってしまって場合。動画を最後まで見ていただきありがとうございました。チャンネル登録お願いします。それでは次の動画で会いましょう。